こんにちは、メタンちゃんこんにちは、ゆきさん最近、どう元気はい、元気いっぱいですお、いいねじゃ今日は日本語で世間話をしてみましょう今回は敬語を使わないで、友達と話すような感じで練習してみましょうわかりました、よろしくお願いします 最近忙しいうん、ちょっとね、仕事でバタバタしてるよ昨日何してたの友達とカフェに行ってのんびりしてたよ最近どこに出かけた週末温泉へ行ったよ、すごく気持ちよかった今日はなんだか涼しいねうん、秋みたいな気温だね最近何か面白いことあった昨日電車で有名な俳優を見たよ びっくりしたどんな音楽が好きポップスが好きリズムが楽しくて元気になるよコーヒーと紅茶どっちが好き紅茶かな特にフルーツティーが好き最近読んだ本でおすすめあるこの本がすごく面白かった週末はどうするの映画を見に行く予定なの楽しみ最近何か新しいこと始めたヨガを始めたよすごくリラックスできる 今日はなんだか気分がいいね。本当に天気がいいからかな。最近何か新しいこと試した料理を始めてみたよ。意外と楽しい。好きな季節はいつ春が好き、暖かくて気持ちいいよ。何か楽しい予定ある来週、友達と旅行に行くよ。最近、どんな音楽聴いてるロックをよく聞いてるよ。すごく元気になる。休みの日は何をしてる 散歩したり映画を見たりしてるよ好きな食べ物は何寿司が大好き毎日でも食べたい最近いいことあったうん、仕事で褒められたよ最近スポーツをしてる週末に友達とバドミントンしたよすごく楽しかった好きな動物って何猫が好きふわふわで可愛いよ 最近忙しいうん、ちょっとね、仕事でバタバタしてるよ昨日何してたの友達とカフェに行ってのんびりしてたよ最近どこに出かけた週末温泉へ行ったよ、すごく気持ちよかった今日はなんだか涼しいねうん、秋みたいな気温だね最近何か面白いことあった昨日電車で有名な俳優を見たよ びっくりしたどんな音楽が好きポップスが好きリズムが楽しくて元気になるよコーヒーと紅茶どっちが好き紅茶かな特にフルーツティーが好き最近読んだ本でおすすめあるこの本がすごく面白かった週末はどうするの映画を見に行く予定なの楽しみ最近何か新しいこと始めたヨガを始めたよすごくリラックスできる 今日はなんだか気分がいいね。本当に天気がいいからかな。最近何か新しいこと試した料理を始めてみたよ。意外と楽しい。好きな季節はいつ春が好き。暖かくて気持ちいいよ。何か楽しい予定ある来週、友達と旅行に行くよ。最近、どんな音楽聴いてるロックをよく聞いてるよ。すごく元気になる。休みの日は何をしてる 散歩したり映画を見たりしてるよ好きな食べ物は何寿司が大好き、毎日でも食べたい最近、いいことあったうん。仕事で褒められたよ最近、スポーツをしてる週末に友達とバドミントンしたよ、すごく楽しかった好きな動物って何猫が好き、ふわふわで可愛いよ よし、今日はここまでよく頑張ったねはい今日はありがとうございましたじゃあみんなバイバイ,バイ,バイ